それもやっぱその時の運やから。大丈夫大丈夫。ちょっと行ける絶対。みんなに会いに行くよ。おはようございます。早朝ですね。今日はね、ブレイキングダウン10の豊橋代表の方々に密着というか、していこうと思うんですけど、まあ、ちょっとどんな練習してるのかなとか、試合どうするかっていう、こうアドバイスとかは、昨日あのね、夜、こうパッと思いついて、こう相手の試合とか見ながら、こうその子に合った、こうしたらいいんじゃない、こうしたら勝てるよ、絶対お前はっていう、みんなね、勝てるポテンシャルはあると思ってるんで、伝えてるんで。それを遂行してくれば絶対勝てると思います。朝倉未来じゃないですけど、俺の言うことを聞けみたいなスタイルで言ってます。はい、見に行ってみましょうか。これ早速バチバチっすね。お祭りしに行きますアピールでいい。でもなんか緊張した方がいいらしいですね。そうはない、ね、じゃないです。しばまあ、調子乗ったら余裕かまして倒すぞってなるからな。そうですね。いや本当になるんですよ、マジで人間で満点にする時代だと思います。近くから見ると僕満点にしてなかったですね。ジューシーも近くが練習みたいな感じだったんで、僕は岡山県のところで練習環境はやけに全く今のはね、早くするからだいぶ岡山になってるんですよ。試合というか試合が本当にあるけど出るみたいな感じだったから、昨日上げた YouTube のコメント、ベニシウス君とあのブルーノ君しかほぼなかった。マジですか。やばいよね。コメント、でもいいコメントだったね。な、いや、つやもあるでもそれで調子はなっちゃいけない。まあ、調子もあるでしょ、そこだけ自分にはなっちゃいけない。ニセブで今年いくつか。今23。23っすよ。おい、何言ってんな。ごめん。ごめん、だけど。でも聞いてたんですよ。聞いてた。はい。お疲れ様です。お疲れ様です。最後は体力がなかった。気持ちに負けました、でもなんか練習したこと出てますね。出てた。蹴りの時にしっかり自分から入るみたいな。痛かったぞって。そう、それしか意識なかった。痛くなかった逆に入ったから。西野は全然痛い。でしょ。いや、優しさっすよ。大丈夫。怖くなかった。まあそうだね。そう、威圧はあんまなかった感じかな。で、せいや君もおっしゃる場面もあったし、めちゃめちゃ良かった。選手が。いやでも意外と俺が思ったより2勝しました。本当。はい。よかった。結構練習したし。そうだね。もう2勝しかやってないね。まあでも勝ったから。正直。なんだかんだ格闘技だから。勝たないね。おはようございます。来ました。でどんな感じなの。まあ5試合目くらい。喧嘩自慢最高戦はいつ ?5 時くらいかな。萩原さん。そう。あ、今からあれじゃない？もう無料のやつ終わるぐらい。いやはい、さっき僕取る。あ、キシン行ったよ、なんか最初見た。あ、そう これ絶対分かれへん、ここ押し出し歩いてるしね。そう。歩き歩いてる。足はいい。はい。そうです。なんか破ったり。ちょっとか。洗濯してみる。おいしい。
あ、分厚いじゃん。はい。でも、感覚が分かってる。はい。はい。今ね、アベマの撮影みたいなのがあって終わって帰ってきたんですけど、なんか飛び座教えてもらうらしいで、帰ってきたらさ、なんか知らないけど飛び座教えてもらうと、なんか俺もついでに教えてもらおうかなって。うるさいけど監督、あら監督ちょっと待って、ね、あそこじゃない、三友ちゃんの監督、あ今終わった、あ、お願いします、いや、チームじゃないですか、チーム、何やねん何やれ、肩しか回さないんだ、はい、肩です、あそう、今なんか空手みたいな、手で言ったら、あの顔を回っちゃうと真っ直ぐで、うちの人よりはもう、あの大きい感じじゃん、相手が空手の方が前から、はい、そういう止まったら持つわけないからな、こっちに来る持つわけだから、はい、怪物が脱ぎ出してる、こんなこと言わないから、ダマじゃないっすか、ダマじゃないっすか、ダマじゃないか、奇跡のコラボです、だいぶなんかこれ当たらんぐらい、これ当たらんぐらいで、ダウンやるのが出てきたから、
この膝がこっち来るの。もう一歩歩いて一膝が外に行く。まだまだ近い。そう、もうこのぐらい。じゃないと前壊れる。半歩こっちに行く感じ。そうそう。そこでその場所で蹴ってみた。たらお前よし。自分が下がらされる。なるほどなるほど。だから絶対横行ってください。横行ってくと行くのは強い。あ、力。そう。もっとその横に歩くので。はい。横歩く。もっと上蹴る、うん、頭が当たるぐらい、上蹴る、上、そう、うん、腕蹴る、勝ったらマジで縮小が始まる、もう手足が一番だから、とりあえず芝田からエンジンかけてもらって僕らに先陣でもうプレッシャーやで、これ一発目だよね。でもいいね、いい感じで今緊張してるで、もっとプレッシャーかけてマジで、お前負けたらどうする、どうする一回自分で覚悟を見せろよ、覚悟を見せろ、何するだ。頭丸めます。おお。山川総輝みたいな顔して、山川総輝せんでいい。一緒なんよそれ。2番選手。あ、じゃあここだけ残そう。せんでいいけ。勝ってくれ。よろしいじゃん。手足も出るんで、ここで戦うの。あ、すぎるでしょ。かっけえよ。一人一人なんか。柴田が普段強いんですけど、なんか。まあ悪いとこが結構出たかなって感じだったですね。まあまあちょっとチーム戦なんでね、次の人にカバーしてもらうしかないです。そうだ。グラウンド状態で反則の攻撃がありました。そのためダウンを取り消します。ダウンを取り消して、試合を続行しますが、青コーナーの選手のダメージを回復します。ダメージ回復せんやろ。ちょっと待ってください。青コーナーの選手、今目が開かない状態で試合続行不可能ということで、試合裁定は赤コーナー選手の反則負けとなります。あれ大丈夫だから一回考えて、どこ食べてもらう。ルールがあったので、ね、まあ、でもブレーキングダウンで反則負けて今回初めてなんですか。まあまあみんないい勉強だったじゃないですか。ルールは守ってない、しっかり喧嘩じゃないんで。赤コーナー荒森優大選手の入場です。荒森優大選手、その後大事、それは大事だね、大事だね。相手フラッシュ取るからな。フェニーいいな、フェニー選手、フェニーであるぞ。フェニーパンチパンチ行け、パンチ倒せ、ビリ倒してこい、ビリ倒してこい、ビリ行くぞ、10秒前よ、ビリ行け、はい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 、ビリラスト組むな、ビリおい、ナイス倒れるぞ、ビリ行け、ラスト行け、ビリラスト、ビリ行けぞ。なんかフラッシュダウンの、今回フラッシュダウンがダウンならないらしいんですけど、なんか今のフラッシュダウンでも良かったかなっていうのはちょっと思いましたけどね。まあ、負けは負けなんで、あれですよ。赤コーナーよ、金城選手の入場です。いや外、青コーナー180センチ、 75.35キロぐらい、朝倉兄弟の最強マネージャー宮島翔。はい、先、ぶつけに行こう。ジャブ触ってみ、ぶつけに行こう。はい、ビュート危ないです。組んでいいか。はい、自分が
もう疲れてるぞ相手。矢島君相手も疲れてる。さっき投げればねえじゃん。大丈夫だから。いけ自分だけ自分だけ矢島君。躊躇するなそれ当たるから。当たるから躊躇すんな。おい聞いてほしい。躊躇すんなぶちかわ。矢島君蹴れ。入れ。いけジャブから行けジャブから。おい。はいもう一丁もう一丁。もう一回。もう一丁行けもう一丁。左ストレートパンチ当たるパンチ当たる。大丈夫。パンチ当たるよ。矢島君当て。矢島君遅い。もっと行けもっと。足。シュートライディング当たるわ。シュートアンプ行くなよ。10秒はい、誰か行くぞ。強いな。最後強いな。強い。考えるな。考えるな。これ当てるわい。でかいって。もう一回。強いの当てろ。行け。以上、ご対面をしまして、勝者、金城。勝利した金城選手には、ゲームアプリ天狗様より、何度もガチャを回せるゲーム内通貨、100万5000と、副賞として、今日はあれですね、なんか、持ってないわ、みんな。の弥生さんです。なんか、やっぱりね、1分の試合やし、なんていうのかな、まあ、今日その1分で、今日24時間ある中の1分でさ、どっちが強いかって話やからさ、実力的にはな、宮島君の方が強いんやろうけど、やっぱり勝ちのな、なんていうの、運を持ってなかったのか。赤コーナーよ。もう周りのこと考えない。ボールタイガーレオン選手の入場です。はい、あったこい、ブレーナビビんなよ、おめえも倒したれ。おー、倒せ倒せ、ほら行け、おい相手が強い、分かっとるやろ。お前勝て、ブレーナ集中や、しんどいから。バーブローズ頑張ってやってこい、戦え一分間や。ブレーナ行け、バーブローズ、バーブローズ、ブレーナ、ノッパーだ、ノッパーだ、ブレーナ行け、ノッパーだ、ブレーナ、3、2、1、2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 
して筋肉部が授与されます。今回ルールをちょっと破ってしまうようなことがあったんですけど、大丈夫、しょうがない、1分しかないんだ、あんな実力やないんだな、この24時間の中で1日だから、1日の中だからな、1分の間しかないわけ、そんなんもしょうがないことやから、こんだけ運用もあるし、だからそのまあ、昨日も言おうたけど、クラッシュダウン取らんみたいな、ビリノは間違いなく押しついてなかったし、完全にクラッシュダウンやけど、相手のも取られんかったけど、ビリノは取られた、だからタイミングなんやな、それもやっぱその時の運やから、大丈夫、大丈夫、さっと行けんの、絶対、大丈夫、みんなに会いに行くよ、みんな、みんなの音、大丈夫やな、他の人だわ、他の人。戻りました。戻った、ジョビン1回戻るね、みんなの置いてね、ありがとう、行こう、ブルーのしんどんちゃん、あっそう、どこいた、みんな、柴田くん悪いとこ全部出たな、あれ、いや、いいです、先生ね、ごめん、いやいや、いいです、しょうがない、でもルールクラッシュトランプ取ってね、今日は持ってない一日だったっすね、明らかに、先生さん、いやいや、いいですよ、全然いいですよ、しょうがない、持ってない一日だったっすね、宮島くんのフラッシュも取られたし、ビニーナも取られたし、そう、難しいですね、まあ実質全敗、実質フラッ
ラッシュだからな。全然記憶もない。ちょっと体開いてました。なんかどっちに行こうか迷ってる時もあって。あ、そう。そこ良くないですね。1分間やっぱやること決めてないと。嬉しいな。大宮のやつの顔腹立ったしな。ビデもいいとこだし。もうまた僕はブラシで行くんで、練習しますね。シャネ君のシーン全部聞こえてたんですよ、うん、けどやっぱ遅い、遅かった。お前の動きじゃないや、悪すぎる。なんか試合に弱すぎ、うん、あのそれこれから格闘技していくかもしれんからきつく言うけど、うん、試合に弱い。とにかくなんか練習とかミット打ちとかは早く打てるのに思い切って、うん、練習になるとなんか空気読んじゃうというか、たまたま出てきた喧嘩自慢とかってどうでもいい、うん、じゃないな。これからもしやってたらそうですね、うん、もっと自分自身持って戦わないと、相手に合わせる攻撃なんか必要ない、機関心、うん、頑張るしかない。まだ俺も練習行きますね。まだやりましょう練習。はい、お願いします。あの相手に合わせちゃダメですよ、うん、絶対に。あれはね、そんなあるとかもするの。いや、勝ちか負けかしかないから実際。いや、なんですか、そんなへこんでも意味ないですよ。まあ、次失敗するように気をつけるしかないですから、はい、そんなへこんでますけど、俺飛び猿負けた時もっとへこんでましたね。そうですよ、はあ、やばかったですから、マジでトレンド乗りましたから、はい、大丈夫ですか。いや、でも、次勝てば戻るから大丈夫です、はい、でも次勝つしか戻らないです、はい、周りに言われるの、言われるんですよ、どうせ地元ってあれですよね、勝ったら英雄になるけど負けたらもうクソのように言われるじゃないですか、はい、まあまあすごい、SNS とかでもすごい多分言われるんで、だからまああれですよ。でもなんだかんだ、うん、その悪口を言う側の人間じゃなくて言われる側の人間でおった方がいいですよ、うん、お前らそんな言われることもないやんね、はい、うん、好きにしてって言った時もいい話だから、はい、この場に来れたことが多分成長だと思うんで、それを掴むか掴まなかったか、掴まなかったんですよ、まだ次のチャンスをね、作るのかと思って、しかもから狙っていきましょう。お疲れ様でした。ありがとうございました。パンパンに腫れたし、足どうすか。カウキックめっちゃ良かったですよ。めっちゃ良かった。俺一番びっくりしたのがブルーノが頑張ったこと。俺ぐらい触ると思えたから、しかもめちゃくちゃ痛かったの。いや痛いんですよマジで。そうそう、絶対負けたくなかったし。まあでも格闘技相手やってますからね、もちろん。それでよく戦ったと思いますマジで。僕も格闘技始めますか。いやって今のままでいいです。大丈夫。最後息できなかったでしょ。もうなんか急に喉を抑え出して、急にいや蹴られた時に止まったんですよ急に。あこれ入ったら止まるっすかね。すいません。いや打たれ強いし、いやいや、ほんまにあれっすよ、格闘技何年もやっとるやつとマジでいい勝負してるんで大丈夫。まあ今日はなんだかんだやっぱりみんなの運もなかったし、フラッシュダウン系も多かったんで、まあそのね、1分しかない今日しかない話なんで、鼻から疲れたら治る。もう絶対どんな形であるのがやり返していきますよ。はい、まあ、とりあえず飲み行こうか。ちょっと軽く行きましょう。すいません、ありがとうございます。はい、監督お疲れ様でした。負けちゃったね。結果負けちゃいましたね。やっぱ本番ってなるといろいろ変わってくるな。そうやな、意外な感じじゃない。いやー、スパーリングした感じさ、みんなやっぱ普通に強いわけよな、やっぱり、まあ、勝ってきて選ばれてる人間たちだから、強いんやけど、やっぱこの1分で、ね、やっぱその埼玉、うん、で、大宮とかでもね、その埼玉、奪えないし、向こうにやっぱ部が勢いもあったと思うし、部があったと思うし、今日持っとったんだなって思いました。まあ、格闘技続ける人間も多分いると思うんですよ、なんだなんで、やっぱりここでね、まあ、腐らずにやってほしいですね。確かに。まあ、ここまで来るとね、何かのね、俺らもな、勝っても負けても、いや、頑張るしかないと思って、思いましたもんね。人生山あり谷あり、もう応援したんだよなって、みたいな感じだな。
方ないな。仕方ないでしょ、言わない。俺たちの分まで頑張ってくれてありがとう。頑張ってくれて、嫌味やでこれ。負けちゃったやん。まあその思いを次ね、あそうまたヤーマン軍団、富澤軍団がね、頑張ってくれますから、期待して、僕らはもうその人らを応援することできないんで、そうですね、応援しましょう。はい、こんな感じで、じゃあ報告です。はい、応援ありがとうございました。ありがとうございました。それでは、ね